JR のゼゼ駅です。JR 琵琶湖線ゼゼ駅です。今、これは下り、普通の防止駅ですね。高槻から快速になるということですね。はい、それでは今から京阪の石山坂本線のゼゼ駅に乗り換えというのをやってみたいと思います。まあ、ゼゼは新幹線止まりませんからね。あんまり京阪乗り換えってないかなと思いますね。この先にトイレがあります。手前から。京阪乗り換えとは書いています。日本電車は北口の方ですね。一旦下まで降りるということのようです。あ、踏切が鳴っていますね。ちょっと無理かな。踏切が鳴るということは、地上を走っているということなんで、京阪電車ということですけどもね、ちょっと乗るのが難しいな。どうかな。ゼゼの駅前ターミナルです。ゼゼ駅です。間に合いましたね。琵琶湖浜口方面のね、ホームです。こちらは必要なの向こうに見えますのが、先ほどの JR のゼゼ駅です。すごい近いですね。改札は、分かれてはいなくて、改札は1個だけで、これではコーナー踏切なんですね。コーナー踏切ですね。ですから石山寺方面に行くためにはこのコーナー踏切を渡らないといけないということですね。この京阪から JR に向かう。そうですから、これも簡単ですね。すごくわかりやすいですね。